ゃ。昨日物とか言わないでください。インスピレーションを探しに行きましょう。痛い目見ますよ。この程度もう気がしないで。もしかしてそれも私ここで決める。行くよ、決めるよ。センス服が破けたぞ。たまと次やばい。たまと次紅に染まって散りなさい。このテール、たまと私を怒らせたのね。レッツゴー。よくも私を怒らせた。よくも私を怒らせた。ファッション私が定義する。たまと紅に染まって散りなさい。たまとファッション私が定義する。安心して。多分それも私たちが仲のいい理由かもしれないわね。何の用？つい話し込んじゃってたわね。嫌いな味だわ。次はもっとあっさりしたものにしてくれる？手が破けたじゃない。たまた紅に染まって散りなさい。痛い。絹のような。服が破けたじゃない。気にしないで。痛い。もし何かのファッション、私が定義する。紅に染まって散りなさい。すごい。よくよく。よくよ。服が破れる時点はこれ決める。なんで決める。よくも私を綺麗な服をデザインしてあげるわ。紅に染まって散りなさい。ファンターを聞いた。求めてたものを捉えられた気がする。いい加減に。紅に染まって散りなさい。痛い。せい！蹴り出す。
避けるさあ、さあ求めてたものを捉えられてくださいと痛い目にしてこの手を受け取って。どうなの？たまた。もう気がしないで。もし何か私に手伝えることがあったら、遠慮せずに。ファッションは私が定義。カウンターアタック。大丈夫よ。私の友人の言葉を借りれば。これっぽくファッションは私が定義する。とっくに行ったはず。ファッションは私が定義。カウンターアタック。うん、完璧ね。でも今さら何を言っても仕方がないわ。ファッションは私が定義。カウンターアタック。もう恥ずかしさを落ち着いて服を。いや、そんなあなたを狙い恥ずかしさを。な、紅に染まって散りなさい。カウンターアタッカーの意味は知ってるかしら。雨より地面の泥水の方が嫌いだわ。私の友人の言葉を借りれば。失敗だな。ではまた。何の用？レッツゴー。この程度？いい加減に。こんなあなたを狙い撃ち。ここで決める。いい加減に。カウンターアタック。受け取って。